はい、ご視聴ありがとうございます。スリーボスです。今日もね、ピックスアークやっていきたいと思います。で、今回は、まあ、ちょっとね、序盤で使う素材の取り方っていうことで、まあ、ちょっとね、非常に簡単なものというか、なんですが、よく使うもの。なので、その辺をね、ちょっとね、まとめたいと思います。だいたいレベル30ぐらいまで、で使うものかな。銅ぐらいまでなんですけど、まあ、レベル1ぐらいから30ぐらいまでを対象にしてる感じです。はい。ということで、まあ、基礎的なものから、いきたいと思います。まず、藁ですね。藁とか、まあ、繊維っていうのは多分燃料系としてね、序盤使うと思うんですけど、なんで、藁はこの草。ここにある草で、X としたら藁取れます。はい。これだけのシンプル。で、繊維とかね、あと、実ですね。この変な木があるんですけど、木で、X としたら繊維とかなんたらベリー、眠りの矢作るときに使う実あるんですけど、それもねこのこういう葉っぱのやつから、葉っぱじゃ木から、木から作れます。まあ、シンプルにこれだけですかね。はい。で、あと、木ですね。木、木材はまあまんまですけど、この木、をまあ倒せば木材が取れますと。この辺一番最初によく使う素材ですかね。はい。あとはね、次はね、石。石なんですけど、基本的に、地面掘ったら、すぐ出てきます。まあ、適当にこうやって、地面掘ったら、まあもうすぐ多分石出てきます。これ石ですね、もう。ちょっとね、夜なってもうて、わかりづらいんですけど、もう地面ぶっちゃけ2層目ぐらいにすぐ出てきます。黒いブロックが石です。はい。これで石作ってください。結構石はね、溶鉱炉作ったりとか、あと石のね、斧とか、石の、ピッケルとか、っていうのに使うんで、すぐに、まあ、早めにね、もう揃えてしまうといいかなと思います。で、その次よく使うのが火打ち石。火打ち石はこういう、夜なって分かりづらいな。こういうね、ブロック。多分ね、分かると思うんですけど、土みたいなブロックに、黒い、なんかこう、石が入ってるみたいな。これが火打ち石ですね。これはあれかな、弓矢かな、弓矢で使うかな。弓矢で多分使うと思います。はい。で、これが火打ち石で、で、粘土。粘土、結構分かりづらかった。僕分からなかったんですけど、この中。多分こう水の中入って地面を掘ります。じゃあ粘土ブロックって出てきますね。だいたい1層目が土で2層目が粘土ブロックになってます。はい。なんで粘土ブロックはここから掘りましょう。粘土ブロックで作るやつって何やったかな？なんか忘れましたけど、必要です。はい。で、その次は、砂。まあ、砂はね、別に今、すぐ多分いらないです。ガラスが作れるんですけど、砂はね、砂漠のエリア。ここちょっと幸い砂漠近いんであれなんです。砂漠のエリアで、こういった砂ブロック取れます。ただまあ砂はね、別に、まだいらないです。はい。まだいりません。多分序盤では。なんで砂はまあもう取れれば、取って置いとく。まあ置いとかなくてもいいですね。まあ必要あれば取りに行けばいいかなと思います。その次は、銅ですかね。多分進んでいって、多分銅装備とかが20、だったかな、レベル的にこの辺かな、24号ぐらい、多分だいたい溶鉱炉ができてから銅をね、多分取ると思うんですよ。銅、鉄両方取りたいんですけど、まあ銅を取ると思うんですけど、まずはね、で銅を取って、まあ銅のピッケル、銅の斧、この辺りをまず、銅のピッケルまで行けば次鉄が取れるんで、まずこの辺かなっていう流れになるとおそらく思うんですけど、まあ、銅の取り方は、銅はね、地面に基本的にあります。なんで、こう地面ね、掘り進んでください。これ下にガーッと。いや、私もこんな感じで掘ってます。まあ、囲ってるのはね、ちょっと恐竜がやたら入ってくるんで、囲って、まあ、入ってくんなよっていう感じにしてます。入りづらくしてますね。で、まあ、こんな感じで、ひたすらね、地面掘っていくんですね。で、地面掘っていって、まあ、有力穴あるんですけど、まあ、こういうの。このなんか、茶色の土に、これなんだろうな、銅みたいな、銅みたいな色ですね。オレンジっぽいやつ。これを見つけたら、これ銅ですね、これが。はい。で、銅を取るには、石のピッケルが必要なんで、まあ、石のピッケルを用意しておきましょう。で、こんな感じで、もう、あとは進むね。叩けば、
これ銅が取ります。はい、こんな感じでネーム銅を取りますよと。はい、こんな感じで銅が取りますね。はい、だいたい序盤で使うのってこんなもんかな。で、銅は、少なくともあれ、今のままだと、まあ、銅にはなってくれないんで、溶鉱炉で、まあ、銅のインゴットに変えるっていう作業を行いましょう。あれは鉄も一緒ですね。鉄はね、あれのね、黒いバージョンみたいな感じなのが鉄なんですよ。鉄、今見つからなかったんで、まあ、申し訳ない。ちょっと置いてますけど、ちょっとこれはいいとして、ちょっと待ってください。溶鉱炉はちなみに、作り方はレベル20ぐらいのこれですね。金属スティールかな、これ。どこや、電子スティール、ね、金属スティールかのレベル20の溶鉱炉。これは土じゃない、石が10個かなでできるんで、まあ簡単にできると思います。でこれでインゴット作ります。なんで、これで、まあ、火をつけて、まず適当に。まあ、燃料、なんでもいい、藁とか。適当なもんで、溶鉱炉に火つけて、で、この先ほど、見つけた銅ですね、銅を、まあ、置くと。で、すべて製作。まあ、すべてじゃなくていいですけど。こうやったらね、銅が、銅のインゴットに、はい、こんな感じでね。こんな感じで変わっていきます。はい。これがまあ銅の生成方法なんですけど、まあ、こんな感じで使うのに今銅ブロックが必要ですよ。っていうことです。あと、あ、そうか、石炭もあるのか。石炭も、まあ燃料系なんですけど、石炭もね、使います。なんで、こう下に、これも地下にあるんで、まあ、ちょっと地下掘っていって、石炭どっかに置いてる。あ、これか。これですね。これは石炭です。ちょっと今動画用に置いてないからね。黒いブロックに、なんだろうな、こういう模様、ちょっと、ま、一見分かりづらいような気がしますけど、まあ、これ、うん、が、石炭ですね。だいたい燃料、燃やす燃料とか、まあ、石炭で作るものとかもあるんで、石炭、まあ、あれば取っておきましょう。これも、そんな難しくないかな、取るのは別に。石のピッケルか、うん、石のピッケルで、作れますと。うん、なんで、木のピッケルじゃ無理なんでね、まず先に石のピッケル作っちゃってください。で、銅とかね、潜っていきましょう。で、結構、このね、地下潜るのに、これ全部石なんですけど、硬いんですよね。木のピッケルだとなかなか割れないんで、さっさと、石のピッケル取って、どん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 掘り進めていくっていうのをお勧めします。はい。で、銅を作れるようになったら、銅をね、サクッと作った方がいいですね。その石のピッケルでも遅いんですよね、これ。うん。もう土が硬くて、結構。土じゃ、石が硬くて。うん、で銅のピッケルだと結構ね、サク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 もうバンバン掘れるんですよ。うん、なのでまあ早めにね、銅を探すっていうことが大事かなと思います。まあ、銅までいけばそれなりに快適にいけると思います。まあ、その後鉄のピッケルとかになるんですけど、それレベル40ぐらいになるんで、まあ、もうちょっと先になると思うんで、まずはね、まずはまあ序盤銅を目指すっていう、うん、イメージで、進めていったらいいのかなというふうに思います。はい、ということでね、まあ、本日は、ご視聴ありがとうございました。まあ、今回はちょっとまあ初心者向けの序盤で使うね、素材の取り方か、うん、っていうのを、紹介しましたというところで、本日の動画はここまでです。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。また次の動画で会いましょう。バイバーイ。